Despite of this film, so for performing Carl's funeral, it is not different from Departures. Okay. Right. Wow. Mm. So, but yes. So, but funeral situation is so important in Japanese film. Please watch this film, Departures. Okay, Andre. Okay, we started starting to broadcasting. Oh. Oh. Yes. Yes, for FB. はい、無事に始まりましたね。はい。じゃあ、そっか。ちょっと待ってよ。これはどうしたらいいんだっけな。本日も、あ、please wait. please wait, Victor John. So, yeah. So, と本日も無事に5、Facebook ストリーミングを定例会議で始めようと思っていましたが、シモイダピーと、音楽家のジョアン、それから撮影監督のビクターがミーティングしてくれていたので、そこに私も参加してて、最初ちょっとだけ皆さんに参加してもらってっていうところでスタートしたいと思います。あれ、ミカコさん戻ってこれます？まだかな？ちょっと待ってくださいね。Please just a moment. はい。Un momento, por favor. おー、もう、スペイン語になるともうチンプンカンプン。Very good, your Spain, your Spanish. Very good. Yeah, because mi familia vive en Venezuela. Venezuela. Yeah, I know, but your sentence. Yeah, I know your familia is in Venezuela, but your sentence, mi familia vive en Venezuela, is so good pronunciation. Yes. Congratulations. What else language do you speak? English and the other word? Spanish? We have three languages. Well, Spanish and Catalan. Okay, Catalan is like a mixture of Spanish and French because we are in the between France and Spain. A little bit of Italian, like a mixture. Yeah. Catalan is the ordinary language? We have two official languages here in Barcelona, Spanish and Catalan. And Joan and me, we speak in Catalan, for example. And English, we are used to have tourism, so to work with foreigner people, we can talk in English. For Joan too? Yeah, I speak Catalan, Spanish, and English a little bit. And I have to learn Japanese. Hey, I'm back. Konnichiwa. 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 Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Do you know there's some Japanese? Do you know there's some Japanese phrase? I know. Domo arigato. Domo arigato. When you use the Japanese phrase, I learned it from movies. I cannot use. Why? It. That's why. So it is so a good run for line. So it's for me is that English and or even Spanish or French or some language is I learned from the movie. Yeah, it's the same like you. Exactly. Yeah. So easy to learn more than book or something like text. I also tried to learn Hungarian. My ex-girlfriend, she was from a country in Europe called Hungary, Hungarian country. And it was such impossible to I was trying hard to learn it, but it's so difficult language. So difficult. Mm-hmm. It's a small country, not near Russia, and not many people talk it. Mm-hmm.
Wow. But I tried. I have never heard Hungarian. Is like between Greece, you know Greece? Yeah. Greece. Mm-hmm. Greece and Russia, mm-hmm. like in the middle. It's like center, eastern part of Europe. Mm-hmm. Eastern part of Europe. Is Greece, it seems like Greece, no? Well, what? So the language is seems like Greece? No. No. It's something similar to nothing. That's why it's so difficult. Yeah. It's so different to Polish. Poland is the country next to Hungary. Polish is so different. Germany, German is so different. Greek, Russia is so different. There is Is it similar? Nothing. No, nothing. Nothing. It's so difficult. Different. I don't know. Actually, it is cataloged as one of the five hardest language to learn. Hungarian. Oh, really? For grammar, for everything. Oh, and you did? Right. I say some sentences and I could understand, like, hey, you say that, but hard. Yeah, so. I had to speak with her family by English. So I learned some language right now, Arabic, and so difficult to learn, muy difícil. English? No, Arabic. Ah, Arabic, really? You tried? Yeah, there is. So difficult to learn. It's so hard, also, Arabic. So hard. Yes, yeah, so hard. And Noriko wanna learn the Korean. Yeah, really, I want to do learn the Korean language. So, for me, it is necessarily more English skills. So, yes, we need. Yeah. So, and so, so different, right? Japanese and Korean languages are absolutely different. So, nothing I can't read the Hangul, basically. Hangul character, do you know that? Hangul character, yeah. Yeah, I can't read, not only me, so Japanese can't read the Hangul character. No, we don't imagine from Hangul. We can't imagine the Hangul. Yeah. Yes. It's so hard to learn. So difficult. And for the Japanese is, do you want the learn the Japanese language? You want what, sorry? And did you try to learn the Japanese language? I have friends who are practicing Japanese here, who are doing lessons. We have Japanese people living in Barcelona, making lessons, and we have I have friends. Actually, I have a good friend who studied with me working in Tokyo. He was a Japan lover, because we have a lot of Japan lovers, but he went there, he's working, like, he's working in an animation company for movies, for important movies, and he speaks well Japanese. Oh, really? In Tokyo, he's a good Japanese talker. Mm. Actually, if I go there, when we go to the movie, I will meet him to make me the translations or help me. Yes, yes. Yeah, it is good. It's good. Actually, his name is Juan, like oh, Juan. Really? Same name. Oh, really? Same name. Not me.
I'm learning to cook Japanese food. That's what I do. Okay. I tell you any Japanese culture or so Japanese food, the cook, anything. So yeah, please show me. I would love to improve my cooking in Japanese cook. I tell you and teach you any Japanese cook. Yes, please. Okay. Well, but yeah, what did you want to when you visit to Japan and for shooting? So without work, so if, for example, day off. Mm-hmm. What do you want to do? Everything. Everything we can do. Everything. I want to eat the best ramen in Japan. Oh, in wow! Ramen. So ramen. Visit the market. And yeah. The best also. Ramen, I love ramen. So, in this film, so a main shooting location is Tokyo, Okayama, Ibaraki. So each area the ramen is difficult. Different. Different. So different type of category. Yeah. So we have some categories about ramen. So in shoyu, soy sauce, or miso, or something like the category. Tonkotsu. Yeah, tonkotsu. Yes. Great. Can't wait for that. Can't wait. Yeah, you can test. You can test. Right. I will go with my Japanese camera, my Canon. Canon. So. To visit your country, every place, every ramen, every. Yes, yes. Please. With my partner. Picture. Please show your collection. Yeah. This is my ancient camera collection. Mm. We have many cameras here. This, for example. This is from the 60s. Mm-hmm. Wow. Mamiya. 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 I don't know this. The Mamiya. I don't know. Noriko-san, shitemasuka? Namae dake meccha yumei desu. I think this is German. I'm not sure now. Really? Sore Toro. Wow. The movies. Is it for movies or a photograph? So, do you? Yeah, did you use for shooting or something like this? It's just collection. Many of these cameras are so old and are not working well. I have to fix some of them. Mm. And but the camera I show you is. When I travel to amazing countries, I try to go always with this because it's small, you know, and it's good, and the quality. Mm-hmm. And it's from the 70s, I think, this camera, but it still works really good. Yeah. Collection, da ne. すごい. Amazing collection. Yeah. Awesome. Yes. Yeah. And Joan should do another concert now. Oh. Yes, Joan. Joan, so you do a Japanese audience. I cannot hear you. What? So may you play the piano or something like this? So guitar or piano or so. I can do an improvisation or something. Improvise. Okay, go ahead. Move the camera, Joan. Move the camera. Move the camera. Please move your camera to piano. Okay. Thank you. Okay. Arigato. So amazing. I don't know what to play. Ooh.
What do you want to pray? ね、あの彼が全部作曲した曲をやってくれると思うんですが、はい。Music. So, wow. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. It's something I'm working on now in a classical album, music, classical music album, and with something that I have now, I improvise a little bit, trying some things, and yeah, more or less that. But it's there are more things. So. Thank you. I'm glad you like it. Yeah, thank you. Thank you so much. Okay, so now we're gonna change our language to Japanese.
for Japanese audience. Okay. I should leave because I have to here's half day. I should start cooking. I have to go to work. Okay. Is it okay? Ah, it's okay. It's yes. Okay. Yeah. Okay. Okay, perfect. Yeah. So it was a pleasure. Okay, thank you. Well, so you want to say something for Japanese audience? Oh yeah, I am so glad and so happy to take part of a Japanese project which is going to be shoot in Japan country. And I can't wait to go there to visit the places, to make my photography there, and to work with Mikako Noriko, who are two really very talented cinema women. And wow. I'm sure we're gonna do a great, great, great movie there. I'm sure. Okay, thank you. Wow, like Spanish. because Latino, right? Latino. Yeah. Okay, Joan, go ahead. Yeah, it's the same words that have said Victor. Same for me. It's great to be here to be part of this adventure, and can't wait to visit Japan to get inspired and start to compose the soundtrack and the music. Mm. And it's great meeting you and being here with you, and I'm so happy and to start on this, and can't wait for that. So hopefully next year we'll have the movie and the people can see it. So thank you. Okay. Thank you so much. So thank you so much. Okay. Thank you so much. It is time to join us. Yeah, broadcasting. Okay. So talk with you guys later again. So yeah. Okay, now we go to broadcasting the 10th of August. Okay. Okay. Thank you so much. Thank you. Bye. Thank you. Bye. See you. いうわけでしたね。よかった。今日も彼らはいい人だったね。ハッピーでしたね。今日もまた。ね。ね、本当にジョアンの曲好きだわと思って。あのね、なんでさ、ジョアンの曲をね、ジョアンがいいなと思ったかっていうとね、この企画が立ち上がる前、違う、立ち上がる前か、立ち上がる前に、ジョアンの実はお父様が亡くなって、ジョアンがレクイエム、彼がすごい子供の頃に作曲した曲のレクイエムのような曲をお父様が亡くなったお葬式の後かなにあげてたのね。で、全てのその父や母へみたいな感じで、まあお父さん、まあ両親へみたいな。なんか彼のお父さん亡くした後のその思いをみんなにっていうことでねシェアしてたのね。その曲がジョアンが多分14歳ぐらいの時の曲なんだけど、ものすごくいい曲だったの。で、私ねそれを思い出したのね、ある時岩さんと話してる時に、あ、ジョアンのあの曲って、そうそう、なんか自分のさ、身内、お父さん亡くした後に自分が作ったその曲をとても美しい曲で、やっぱりさっきみたいにそれをなんか彼が挙げてて、あ、これはきっとこの人が絶対にいいって思ったのね。そうね。で、本当なんかジョンって言うとやっぱこうピアノの曲がメインなんだけど、そのスポティファイとかだとかなりアグレッシブな、そうそう、ね、いろんな、本当にいろんな、もう彼が、もちろんほらピアノもギターも弾くしさ、いろいろね、楽器もいろいろ他にも、うん、結構そのジャンルが本当に広くて、まあ、音楽っていうもの自体がものすごく好きなんだと思う。ものすごく好きなんでしょうね。なんかね、私だからそう
ああいうピアノの曲を聴いても好きだなって思ったのと、私でそのジョンがいいなって思ったのは、他のドラマシリーズの多分ラブストーリーのサウンドトラックだったんだけど、なんかそのね、あすごい優しいじゃない物腰も含めてなんだけど、ものすごいアグレッシブな楽曲を作られていて、それもねすごいこうガシッと掴まれたというか、あこういう力がある人とちょっとやっぱりやってみたいなってすごく思ったっていうのはねあるので、楽しみよねって思う。ああいうこう音楽ピアノの曲も作りながらね、さっきもちょっといろんな映画の話が出てましたけど今日もなんかいろんな映画の話で盛り上がり、あれいいよねとかあれすごいよねとか、もうビクターのもうすごいよね本当にドキュメント、ね、すごい分析してるよね、素晴らしいなと思った作品は。これそうなんですよね、すごい素敵な撮影監督の方って、はい、結構その私もなんかどなたかお会いした、ちょっとお名前言うとあれなんであれですけど、そのご自身が好きな映画をワンカットずつ全部こうスクリーンキャプチャーにしてドキュメントに並べてて、僕やってみたんですよって見せられたことがあってわわわって思うんだけど、そこにちゃんとこうなんて言うんだろう、なんて言うのかな、ご自身でものすごくその論理を考えながらドキュメントを作っていて、あやっぱこういうことなんだなとか、その私たちはほらどうしても本を書いたりとかしちゃうから、うん、そっちからものを考えたりっていうことがメインになってくるけれど、そのビジュアルだったりルックだったり絵の構成だったりっていうことでものを考えるっていう人はね、ああいうふうに今日のジョアン、ビクターじゃないけれどドキュメントでっていう、あれをまた嬉しそうに見せるところがやっぱ撮影監督だなってすごい思ったっていうか、そう、ね、いや本当好きな、なんかね今日ほら彼のコレクション見せてくれたじゃないですか、うん、お父さんがお父さんの趣味でお父さんが写真をされてたんですって、うん、それで子供の頃からのお父さんと一緒に遊びといえばその写真を撮ることで、うん、本当に子供の頃からずっとそうやってお父さんと一緒に写真を撮ってきたんですって、うん、でお父さんがほらああいう風にカメラのコレクターだったこともあっていろんなカメラでいろいろと撮ってきたんだって。だからもう撮影っていうかそのねそれ自体がもう僕の人生でもあるみたいな話、いやまさにその人生だねって言ったら、いやいい仕事を選んだねって言ったら、そうだねって言って今日言ってて、ねえ、そうそう、いやいや、まああと本当なんかねカメラの機材の話も含めて意見がピシッとあったのはすごく気持ちが良かったですね今日。いや本当に今日結構ね前半のミーティングとかでやっぱりそういうねどういうふうになんか質をやっぱり作品の質を上げるためのいくつかの話っていうのを今日結構やっぱりしなきゃいけなかったから、でもね、うん、しっかりね合ってる、もう私もねそれ確認できてよかったなと思った。うん、いや本当ね、まあ、ちょっとね機材の名前言うとまたあれなんであれですけど言わないですけど、うん、そうそう本当今まで使わせてもらったカメラの中で一番好きなので、うん、もし、まあ、使えるならって思うけど、まあ、いろんな現実問題もあるしさ、あとカメラマンっていうか撮影監督が好きだと言わなければやっぱりなかなかそうはならないので、今日彼がなんて言ってくれるんだろうなって思ってたし、まだそこまで決めてないかなとも思ってたからすごく良かった。もうね詳細にもう本当にディテールの通りやってますよほら彼監督でもあるからね、ディレクターもね、そうそうそう、いや大きな映画さんに行ってるディレクターでもありますからね、自分ね本当にねいいよねなんか感じが本当に。そうでもね監督でもさ、スクリプトもやるんだっけか、でね、脚本も書くんだっけ、あと、DOP ももちろんあるけど、いろいろやるんですよね、うん、もちろんあったと思うんですけど、そう、中で自分がその作品でやっぱりね、やれることを参加してる役割でやれることを一生懸命やるんだよ、みたいなこと言ってたけどね。だよね。うん、いや楽しみ、本当楽しみ、頑張らなくちゃ。そうね、本当楽しみでした。今日ね本当にいいミーティングができたので、私ちょっとこれ困ってるんだよねの話も今日いろいろ相談できてまして、うんうん、もうねすぐさまですよ、相談してこれがこうだったらこういいなと思ってるんだけどこれがって言ったら、じゃあこうしようみたいなのですぐ2人でこういろいろありがたいね、うん、次のステップ、うん、あじゃあこうしてみようみたいなやつが見つかって、うん、あいいねっていうことで今日も終わり、多分またねフィードバックが返ってきていろいろね
ベスト、ね、ベターじゃなくてベストに近づけて頑張りたいのみたいな話じゃないですか。いやもう本当にね、そのこの間の東京ギャップワイナーシグマーケットでこういろんな方のねお話だったりご意見いただいた上で、私たちにとってとてもこうスペインとの国際共同政策っていうことのもともと大事だと思ってたけど、よりすごく大事だっていうねことがすごく分かったのもあるから、やっぱりどうしてもね彼らにも力添えをもとかお知恵的なねその経験値も含めてやっぱ教えてもらわないと分かんないところもたくさんあるし、ね、うん、ありがたいなって思う。やっぱりいやなんかすごい楽しいって言ってくれてて、作品もすごい楽しみにしてるんだよって言ってくれてて、本当にでも分かってるかな、岡山がすごい田舎だよって言ってるんだけど大丈夫かな。なんかほら好きじゃないみんなね、海外の方たちって特にヨーロッパの方たち、ワイドもすごい好きじゃない。私はもう全面的におすすめできるところなんですけど、うん、もういいよって。きっと楽しんでくれると思うし、うん、大丈夫、殺球があるからその時はいいよどこかにとか言ってたけど、俺は殺球なんかいらないってビクターが言ってたね、言ってたね、なんか殺球いらないと大丈夫だみたいな、大丈夫だっつってたけど、いやいやあった方がいいと思うよと思うけど、まあちょっとね本当ね、どんなことができるのかやってみなきゃわからないからね、これもね他も。まあ、でもそんなわけで今日の、ね、ミーティングもいいミーティングでした。あとで全然的にご報告いたしますが、よかったよかった、ありがたい、ありがたいです、ね、本当に。なんかなんだっけな、この間ね、ビクターと別で、なんか全然別々にさ、ジョアンもビクターも別々にさ世間話とかもするのね、うん、ね、友達だから世間話とかもするんだけど、そうなんか面白い、その世間話もね結構面白いんだよね。なんかね世間話もいい人なんだよね、そんでなんか本当にいい人たちなんでしょうね。でもいい人はもちろんだけど、私は本当変な言い方だけど、その他に言葉が見当たらないからあれだけど、とっても可愛らしいお二人ですよね。可愛らしい、うん、だけどね仕事に対する情熱がねもう本当鬼ほどあって、もうそれはそれはだからすごいよね、やっぱりいいよね、仕事に対する情熱がものすごいあってうちに秘めて、それを自分のペースで自分たちの形、それぞれの形で形にちゃんとしていってるんだけど、でも普段のコミュニケーションとかすごい穏やかだし楽しい感じ、うん、なんかいやいいですね、可愛らしいというか、うん、喜んでいることがまずそこにつながっているんだと思いますけどね。確かにね、すごいやっぱり日本に来たことがないからすごい楽しみにしていて何もかもが楽しみだとかいう話もね、そうよね、これが本当 に人の初めての体験をですね、なんかいただくってなかなかですよね。だからそんなに楽しんでもらえるかどうかはちょっと自信がないけど、うん、でもなんかすごい楽しみにしてるって言ってて、やっぱりその国際共同政策を日本でね、日本と一緒に国際共同政策ができるっていうのもそうなんだけど、日本に来て撮影をしてっていうのもすごくで、他のやっぱり日本に興味があるっていうことだったらしいので、ね、最初からね、うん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 ね、そうそう、その部分もなんか逆に我々はさ、彼らが来てまあ、撮影のねこと以外に、仕事以外にどんなことをするのかに興味がありますよね。何興味があるより、なんかほらもうちょっとお母さんみたいな気持ちになって、なんか本当はここにも連れてってあげたいし、ここにも連れてってあげたいしってちょっと思うわけだけど、そんな時間は作ってあげられないかもしれないとか思うから、どうしよう、そんなことできるかなと思うけど、なよくほら下部さんにも言うけどさ、日本にはいいところがたくさんあるから、せっかく来たらね、なんか見せてあげたかったり、それこそさっきの下部さんのお料理教えてあげるようじゃないけどさ、なんかこうこちらからも本当にこうなんかねプレゼントしてあげたいなって思うところがあるんだけど、その時間はあるだろうかとかね、もう本当おばちゃんだから心配になっちゃう。なんかでもなんか基本的に自分たちでこう好きなとこに来ていきますよね。でも本当に集中してやりたいみたいだよ、仕事を。もうね、いやそう言ってくれるからね、嬉しいなって思うからさ、まあそのね、それこそね、来週から岡山行っていろんな人とお話してみたいな時に、やっぱりね、彼らとかに
美味しいご飯も食べてほしいなとか思うしさ、さっき彼らラーメンって言ってたけどさ、ラーメン以外にも美味しいものいっぱいあるだろうって思うからさ、なんか、まあでもほらラーメン美味しいじゃん、やっぱり日本の美味しいじゃん、美味しいけどさ、ほら、うん、ほら東京だって茨城だって他にも美味しいものいっぱいあるしさと思って、そうね、もうそうとかすごい思っちゃうわけ、なんかだけね、でもわかんないよ、ほら彼らはさ、ほらあの自分たちの食べたいものがやっぱあるかもしれないから、そうよね、確かにね、確かにね、余計なお世話だって怒られる、余計なお世話だってね好きなようにやるからもういやもう私なんかもう東京なんかもうあれもこれも美味しいよ って一緒に行くとか言いたくなっちゃうけど、うん、そういうわけにもいかないかとかね、そうですね、いや一回なんか必要だったらあの連れてくから言ってぐらいのことを言っとけばいいと思います。あとはほら、うん、街歩きを自分たちでやりたいっていう人たちもたくさんいる、うん、でも大体ほら海外の方そんな感じじゃないですか、そうそう、わかるわかる、なんかね実際ほらそのツアーで連れて行かれたくないのよ、やっぱり。っていうのあるよね。まあ実際私とかも結局個人旅行行くのはそういうことだしねって思うから。だからね、ほっといてあげた方がいいだろう。そう思っちゃうな。そうそう、本当ね。やりたくなっちゃう気持ちもわかる。まあなんかね。だって初めてどうしようと思っちゃうじゃん。なんか、日本初めてみたいな。そう。うん、そうか。うん、ね。まあでもほら岡山メインロケ地の岡山も美味しいものいっぱいあるし、日本は基本的にどこでもご飯美味しいですから、基本的に美味しいもん、美味しいし、ね、もうやっぱりなんかなんつうんですか、まあそれで言うとやっぱりこうお水も美味しいしさ、そのことでお酒も美味しいしさ、うん、とか思っちゃうわけ、なんか、うん、種類もいっぱいあるしさとかって、うん、なんかねいっぱいなんかごちそうしたいものがあるなとかいつも思っちゃうね、まあでも彼らの先週か先々週ぐらいの見ました、あのフェイスブックに載ってた彼らの投稿、うん、映画祭の投稿じゃ、うん、めちゃめちゃ美味しそうな料理を作ってご飯食べてて、あれ見た見たあれ見たみたいで、ジョアンとか、ね、すごいよねやっぱり、うん、すごい、なんかこれは別になんかその性別のこととかはさておき、うん、お国柄ですか、ああのヨーロッパの男性の人は基本お料理上手っていうイメージがすごくあるけど、それはたまたまなんか、どうなんですか、でも結構お料理される方、普通にお料理される方多いですよね、多いよね、なんかみんなこうなんかほらそこそなんかオーブンでなんちゃらみたいなことはさ、日本で男性とかだとあんまりされるイメージはないんだけど私はね、だけど、うんうん、ヨーロッパの人とかはさもうガサンバーンみたいなパカッて開けてあったかいものをオーブンから出す男の人っていうイメージはすごくある、結構なんかそこら辺をライトにやってくれる感じがすごくあるよね、なんか、うん、ああと思ってたから、まあ、でそうですね、結構ほら何でも参加しないとさいけないじゃん、家事のこともさ何でもいけないからさそうね、そのお国柄はあるよね多分ね、そうそう、うん、だし多分お料理を仲間と作ったりとかで一緒にまずご飯を一緒に食べるっていうこと自体がすごい大事なさコミュニケーションの一つじゃないですか、ね、お昼時間とかも長いしねヨーロッパは、ね、長い、そうそうそう、すごい長いですね、ね、みんなそう、うちの実家とかでもそうですね、やっぱりねご飯の時間すごい大事で、うん、誰一人携帯とかいじらないし、そうだよね、まあ、うん、ほら日本はもうね本当立ち食い文化とかも全然あっちゃうからさ、そばでも寿司でも何でも立ち食いあるもんねって、その急いでパッみたいなことは多分ない、いや不思議じゃないですか、なんかこうあの立ち食いの文化ってね、昔江戸時代とかの文化がそのスタイルが残ってるの不思議ですよね、まだね、でも私結構入るんですよ実は、あそうですか、なんかいや美味しいものをパッて食べたいのすごく、あったかいものとかをパッと食べたいとか思うときに、もちろんその今だとコンビニとかでもイートインとかもあるし何でもあるんだけれど、普通にやっぱりこうそ富士そばとか吉そばとか、あそれ一人の時ですよね、だから誰かいる時はさあ、そうね、誰さだって立ち食い行きましょうみたいな流れじゃないですかみんな一緒に今日はなんか久しぶりに友達と会うから今日立ち食い行こうみたいなのならないでしょ
それはならないと思う。でもそもそもそういうものじゃないもんね、立ち食いってねって思ってる。そうそうそう。だからほら、今さ、なんかのご飯のコミュニケーションっていうとさ、うん、立ち食いはなかなかいかないじゃん。ああ、まあね。そうね。珍しいね、それね。なんか、すっごい久しぶりに友達と会うから、みんなで今日は立ち食いに行こうみたいなの新しいかもね。斬新だよね。まあ、本当だからね、バールみたいなところとかならね、あるけどね。そうそうそう。あのね、ちょっと、お酒と、まあ、ワインに行こうみたいなやつだって、ほら、なんか、なんていうの？ホッピングしていく？うんうんうん。ね、うん、何件もちょっとずつ楽しもうみたいなやつだったらあるかもしれないですね。うんうん、ね、確かにね。そうだね、確かにね、スペインバルとかっていうのはそういう文化だもんね。そう、私なんか結構赤坂に勤めてた時、かなりな頻度でスペインバルに行ってたんです、好きで。スペインって素敵だなと思って、だから本当に食文化も大好きだなって思う。なんか2人は結構お料理好きみたいで、だからジョアンとかも好きみたいで、だからいいですね。私たちあれだね、もし、お料理、日本のお料理やりたいという時には、どこか岡山までお宅を借りてお料理配信しましょうよ。まあ、そうね、その余裕があればいいと思う。そうね、あれば、うん、まあほら休みの日だからさ、彼らのさ、うん、そうね、うん。ね、なんかやりたいことを言ってる人があれば、そうそうそう、うん、いいと思う。うん、ね、いや、ほんと、今日もね、だからそんなわけでいいミーティングだったんですよ。よかった。なんかいいミーティングだったんだなって感じがすごくしたから、すごくよかったなと思って。私はもう最後だけちょこっと入ってだったから、あれだけど。そうそう、ね。なんか、うん、いいミーティングだったなと、今日も。まあ、いつも結構彼らね、いいミーティングの形をしてくれるんですけど、うんうん、なんかね、最初からもう出だしから違うんだよね、ミーティングが。なんかとにかく良くするためだけにしか目がいかない、いってないから、うん、まず最初に何が難しいとか、そんなことはできないよとか、なんか自分の役割を超えるとか超えないとか、そういうなんかそういうのさえないんだよね。ね、うん、だってなんか自分たちが今どんな役割であろうと、その作品をよくするために今日本とスペインでやってるじゃない。だからスペインのことで困ることとか、そのやりたいことがベストができるんだったら何でもするよみたいな感じでいてくれるから、それはすごいありがたいなと思って。でもこれ国際共同政策だから全部そうかって言って、そうじゃないんですよね、やっぱりね。私もね、勝手にだけど、そうじゃないイメージの方が強かったんですよ。そうそうそう、やっぱり、ね、誰と組むかっていうのもね、やっぱすっごい大事だなって思っていますね、うん、今回特に。どういうことなんだと、私も予想しています。もちろん私は今回これが初めてなんであれですけど、うん、どう考えてもこんなことは普通はないと思ってた。ないと思う、そう、うん、そうそう。でほら、この間ちょっとTGFM のねミーティングで、こんな人とこんな人とって共通のね人とかともオファーいただいたりもしたから、その話もしてたのね。なんか、いや、いいね。なんかスペインで、次はさスペインで撮ろうよって言ってて、いい、そりゃやりたいよ、いいよ、ね、次はスペインで撮ろうみたいなこと言ってて、もうねこっちもね2作目とかになったらね、もうこっちもうちゃんとやるからみたいなこと言ってて、最初からみたいなこと言ってて、いいね、だからないね、まだパフォーミングカールズフィネラルがまだだからさ、とりあえずこっちね、こっち一生懸命やってみたいな、ね、次回はやろうみたいな話になりましたけど、いや、私本当にね、それこそ何、ビクターももちろん監督もされるから、なんかね、うん、そういう時に何か私たちがやれることがあったりとかしたら、ぜひ何かやっぱりこういう風に一緒にやれて仲間になれると何か手伝おうと思うしね、思えるから。そうだから、なんか撮りたいよって、もしねビクターが日本で撮りたいよっていう時は、もちろん私たちは手伝うつもりでいるし、ね、そうそう、それはそれでまたね逆でこうできるじゃないですか、いろんなことも、うん、できると思うし、ね、そう、なんか今日はそのネットワーク、世界のワールドワイルドネットワークの話に今日結構なってて、うん、どんな風にその世界中に知り合いがなんか美香子いっぱいいるじゃんみたいな、日本に住んでるのに、しかも日本の中に住んでるのに世界の、ね、いろんな知り合いがいっぱいいるじゃんみたいな、
どうやってネットワーキングしてるのみたいな話だったりとかして、やっぱりその話、映画祭だったりとか、ね、いろんな人たちにそのこういろんな人がいろんな人を紹介してくれてみたいなつながりがあったりとか、そういうので できていくんだよみたいな話したら、やっぱりそうだよねみたいな。そうそう、だからいかにその自分たちが世界に進んでいくかっていう時に、どんな人にいろんな情報を聞けるかっていうのはやっぱすごい大事だから、うん、そういう下準備としてやっぱりそのいろんな国に友達を持っていろんな国の人たちからいろんな情報を教えてもらってアドバイスをもらってっていうのは非常にいいことだよねってやっぱ彼らも言ってて、まあ自分たちもそうしてるって、うん、いや本当にそうだと思う。やっぱりね、これに関して言うと本当ね、正直どこのフィルムマーケット、そのプロジェクトマーケットとかに行ってもこうみんなそうやって動いてますもんね。世界の目が張ってるフィルムメーカーと言われる人は、うん、これがナラティブでもドキュメンタリーでもだし、長編でも短編でもだしって、みんなアニメーションでもそうだしって、みんなそうやって頑張ってるっていうのはとてもわかりやすく目標になると思いますよね、やっぱり、ね。ああいうふうにやるっていうのが、基本ベースで間違ってない、なんか私なんか思っちゃったけどね、やっぱり海外行った。映画祭って本来そうやってなんか使うものですよね。作品が選ばれていって、嬉しい受賞するだけじゃなくて、本来そこのマッチングだったりとか、まあ、それこそ選ばれたお墨付きの人たちが世界中から集まってくる場ですから、インターナショナルなんて言ったら。そこの中でどれだけ自分たちがいろんな世界からの情報が得られるかとか、ね、コミュニケーションしてきちんと友達になったり、今後のね、いろんなお互いに協力し合えるそのコミュニティを作れたりとかっていうふうに本来映画祭って使っていくものだと私は思ってるんで、私実際そういう仕事してるので、そう でもそれがやっぱり少ないなっていう、ね、日本の作品で映画祭っては楽しいなっていうのもすごい大事だし、やっぱり嬉しいことなんだけど、選ばれていくって、でもそれだけだとやっぱりもったいないから、やっぱ映画祭ちゃんとね、そういうふうにネットワーキングの場としてコネクションを作る場としてね、使ったらいいんじゃないのかなってことは思いますけどね。すごく私もそうしてる、うん、すごく、うん、私もそうだと思いますし、まあね、もちろん私たちが参加させてもらったその東京ギャップファイナンシャルマーケットっていうのも、そのティフコムだったり、まあ、東京国際映画祭だったり、ユンジャパンだったりっていう、そういろんなところがそういうふうに思って始めたプロジェクトだったりもするしね。やっぱりそういうものを、ね、私たちは十分にご教授いただいてさせてもらってっていうことなのかなって思いますしね。そうですね。だからその自分たちが参加できる、全部作品がエントリーされてなくても映画祭には参加できるわけですよね。お金を払って参加すればいいわけで、その中でその学べることとか出会える人たちってそこに目の前にいっぱいいるから、ちゃんとコミュニケーションさえ取れれば、そのあとちゃんとそのご縁を育てていけばアドバイスにつながるかもしれないし、協力者になってくれるかもしれないしって、そこから育てるのがすごいやっぱ大事で、ただ会っただけだとなかなかそうはなりませんよね。 誰でもそうだけど、本当にそう、もうやっぱりこうね、最初に会ったの何年前でしたっけみたいなことになるじゃない、みんな。本当にそう思う。そうだから そこからがやっぱりすごい大事で、映画祭で誰かに会ったら、で連絡先交換とかしたら、そこからお互いそのね、キャラクターだったり、パーソナルだったり、まあ、いろんなことを知って、あと仕事のさ、何かマッチングできるかとか、もうずっとその先の話じゃないですか。そこすごい大事だなと思うし、思いますね。そう、あと映画祭のピッチング、その見本市とかのピッチングって言われてるもの、企画のピッチだったりとか、うん、今日こういうギャップファイナンシングのピッチだったりとか、こういうなんていうのマッチングの場だったりとか、うん、そういうのも何種類かありますけど、国際映画祭の見本市の中にね、そういうイベントってね、みんなまあ一応大体はあるけど、それぞれまたね、全部こう違うと思うし、カラーがあるっていうか、そうそう、カラーがあるし、そのそれぞれその、うん、マッチングのさせ方とかさ、方法、手法も違うじゃないですか。あとオーディエンスも違うし、そうすると全然やり方が違うから、うん、まあ逆に言えば映画祭のその
日本一でそういうイベントをしてくださって、そこに採択されていさえすれば、それをお墨付きをいただいてオファーを待つ状態という状態でね、あの非常にアドバンテージのある状態だったりもするだろうから、お墨付きっていうところで言うと、うん、だからそういうふうにね、すごく有利にこうあのね、そのコミュニケーション取れたりもするんでしょうけど、ね、そうは言っても、もっとこう我々の場合はさ、泥臭くさ、いろんなところに営業を、ね、かけに行ってるし、コミュニケーション取ってるじゃないですか。でもそれが基本的にはやっぱりね、世界で一生懸命やっていこうと思ったら当たり前にやらなきゃいけないことだっていうふうに、今週ね、私ちょっと大きなあのミーティングさせていただいたんですけど、ずっとあのオファー入れてたところでやっとかなって、やっぱね、そう言ってましたね。そのぐらいの気持ちで努力を確実にしていける人じゃなければやっぱ世界にはいけないよって、だからもうね、心臓に毛が生えててよかったなって思ったりもしたんだけど、やっぱ会っただけじゃね、出会っただけでみんなが仲間になってくれるなら、どれだけの人と仲間なのって話じゃないもん、生きてるだけで。でも実際はそうじゃないから、切り込んでちゃんとね、あの教えが強いねって日本で言われてるぐらいの、例えば私とかみたいなタイプは海外に行ったら教えが強くないですからね、まだまだ弱い方なんでその中でやっぱりそのね、切り込んでいかなきゃいけないっていうところで言うと、もうちょっとほら心を強くしていろいろやっていかないとダメだよみたいなことも今週にいろいろねアドバイスやってやらなきゃダメだみたいな、うん、なんかね、ありがたいですよね。でもそういうふうに、いや本当ありがたくて、うん、本気で行きたいならっていうのね、たくさんのアドバイスいただいたんです。いろんな今回の作品のことに関して いろんな視点でいただいていて、うん、まあそれはね、ダメ出し含め、私はすごい好きなのね、ダメ出しとかされるのね、教えてくれるわけじゃん課題を。そんななんかありがたいことないじゃないですか。ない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 、これはもうないです、ね、ある程度ほら大人になって自分たちが作品でさ、この例えば映画作りの中でいいと思ってやってるものに対して、他人はほっとおけばいいわけだから、本来はさ、どういう作品になろうが、うん、でもね、時間とその熱意を持ってダメ出しをしてくださるなんて、しかもそれはあのちゃんとね、そのこの世界である程度 あのいろんな仕事をされている方にダメ出しをしてもらえるなんて、やっぱそれはすごいありがたい機会でしたね、うん、なんて素晴らしいシチュエーションなんだと思ってね、嬉しかった、うん、ありがたいことが続きますよね、本当に。本当ですね、本当にね、うん、だからなんかちょっと頑張りたいなと、まあ、本当本気で頑張ってたけど、うん、もっともっと本気でやらなかったら本当に世界にはいけないんですよっていうのを今週はね、すごいやっぱり思ったし、うん、なんかやっぱり私たちがやってることがちょっとみんなと違うタイプなんだなっていうのもすごいいろんなことでそう思ったいましたし、新しいことをやってるんだなって、いや確認できてよかったですね何より何より頑張りましょう。はい、何よりです。もうね、本当に。はい、じゃあ今週もそんなわけで、ね、そんなわけです。はい、前半のね、なんかなんだっけ、ほらビクターとジョアンにさ挨拶してもらったじゃない。はいはい、あれ英語で日本のオーディエンスにお願いしますって言ってたけどさ、それ全然いいのかな、説明しなくて、後でいいか、載せとけば、書けばいいか、なんて言ってたか、うん、私今何言ってたか思い出せない、正直なんか。あ、本当そっか。うん。そうね、なんかざっくりしか覚えてない、またなんかそうか、うん。そうだね、いや、今日は本当なんかね、ビクターのコレクションも見せてくれたし、ジョアンもね、音楽を、ピアノを弾いてくれて。うん。うん、よかったですね。よかったです。癒されちゃったね、また今日ね。偉大ですよ、音楽は。本当に。ね、本当、うん。皆さんも今週も忙しかったですけどね、岡山帰る前だからね、忙しいですよね。そうなんですよ。こればっかりはね、やっぱりほら、ほぼ多分1ヶ月向こうにいることになるので、もう、会っておける人、
でスケジュールをいただけるのであればもうぎゅうぎゅうに今集めてるっていうのが正直なところで、だから来ても今日はどちらかというと家作業ができたので、うん、すごくちょっと気が抜けちゃったっていうぐらいですけど、うん、まあでもありがそういう意味で言うと皆さん本当ありがたいですよね。なんかこうまあさっき下村さんの話じゃないけれど、やっぱりまあ通常のやり方ではないことでこのプロジェクトを進めてるってことだけはもうそれがねどういう形であれ確かな話だから、やっぱりこうその私の言ってる話を聞いてくれる時間を持ってくれて、その相手の方なりに味方になってくれるプランをまあ私が会いに行けばやっぱり話してくれるっていうのはもう私としてはもう全力で喋らなきゃってやっぱり思うし、全力でその期待も含めて添えるように頑張りたいなって思うから、まあもうそういう時間はね惜しんでる場合じゃないからはーって毎日なんか息が上がるって思うけど、こんなありがたいことはないなって本当それこそ思いますし、なんか不思議です。なんかこう監督だけの仕事をしているよりもそれこそ本当にいろんな他業種の方にお会いできているので今、うん、なんかね世界というのはこう日本って意味ですけど社会か、だからとっても面白い人がたくさんいるっていうことに会えてるのも本当にありがたいって思います。うん、いや、岩さんのね、なんかこうこの人に会ってきたよとかこの人に会うよっていうのもね楽しみにしてるんですよ私すごい。そうなんかだからね、それこそいつも島井さん言うけど今すぐ何かってことじゃなくても私たちのプロジェクト長いから、うん、なんかねそのこうグラデーションだったりとかするようになんかこう混ざり合える時があるかもしれないっていう瞬間がねお会いするとだか思えるから、いつも、うん、これは素敵だなって思って楽しいなって思っちゃう、うん、そうだからそんな岡山にきっとなると思いますので、多分そうです、ね、来週はもうあっちにいる予定なので。そうですよね、もうだから岡山から配信で私もちょっと違うところにいるかもしれないし、そうやっと TGFM が終わってで、その終わって後からが本格的な今度ね、いろいろ皆さんとお話ししなきゃいけないからちょっと私も慌ただしかったんですけど、あと少し手が離れたので、そう明日くらいからちょっとまた必要なところに皆さんにご報告をしてこうでしたっていうご報告をしながらお願いします。はい、なんか本当私たちどれだけの地域にお願いやがるんでしょうねこれ。いや本当ね、本当になんかうん、いやもう本当にリアルに下枝さんに会うのはいつなんだろうってもう想像もつかないもん今。そうだからさ、岩さん行っちゃうからさ、20日からさ、ちょっとその前に1回なんかリアル岩佐さんの顔見た方がいいかなとか思ったりもしてるんで無理だと思いますよ。でもね、だってね、もう結構いっぱい入ってるもんね、スケジュール。もうそうですし、スマート、私の顔よりもっと他にほらあるじゃない、いろいろ下枝さんにもさ、ほら。そう、なんか海外のね、やりたいこといっぱいまだまだいっぱいあるんで、で彼らもね今日ねいいこともいろいろ教えてくれたりもして、そうだからちょっとね できるだけいろいろやってみたい。やってみましょうこれ、うん、で役割分担も比較的明快にできたじゃないですか今っていう中で言うと、うん、それぞれに全部やってみるっていうのだけは2人が共通してるから。そうなんかないってみんな言うし、なんかいろんな人にアドバイスもらおうとしても誰も知らないって言うんだけど、とりあえずやってみようみたいな。とりあえず全部やってみる。盛りだくさんですよね。そうだから、そうそう。あとはもうね、本当二人がこうなんか無理して老け込まないようにだけすればねっていう話かな思うんだけど。あ、もうね、無理してそうね。まあでもあれですよ、このなんかさ配信やってるやるときはさ、ちょっと小綺麗にしてないと申し訳ないと思うからさ。だけど普段はね、もう本当すでにもうボロ雑巾みたいな感じですからね。どんな夜中もボロ雑巾みたいですよね。ですよ、もうなんか、お見せできないですね、なかなか。お見せできないですよ。私、ここまで毛布かぶってましたね。もうですよね、岩さんなんかもう何か違う形の何かになってる時結構多いですからね。そう、もう生き物としてちょっとね、人間がだんだんなくなってきて、もう限界です。
もう限界でして、昨日の夜中とかもそうでしたね。うん、そうでした。そうでした。まあね、時差があるからね、やっぱりね、いろいろ、ね。どうしても時差があって、ほら、スペインっていうか、彼らが住んでる地区とは8時間、日本の方が早いじゃないですか。うん、で、私、ほら、まださ、引き続き父のベネズエラのね、まあほら、陰性にはなったけど、マイナス13時間なんだっては。だからさ、ちょっとなんかやっぱりいろいろね、時差の絡みで、夜遅くまで起きてるのとか、日本時間のね、日本時間の夜遅くまで起きてるのとか結構辛くて、朝が早いから。そう、もうやっぱりそこら辺はね、もうちょっとある程度割り切っていかないと、結構ね、結構来ますよねって思う、本当に。そう、だから岩浅さん、同じ日本にいるのにさ、岩浅さんの仕事の関係、関係でこう生きているその時間帯のベースは、私が今ね、いろいろやってることの生きている時間帯のベース、うん、全然違ったりもするじゃないですか。そうです、本当。だから会えないどころか同じ日本時間にいるはずなのに、なんかどこさえも、ね、タイムラグもいろいろ出てきましたよね。国際共同制作面白いですね。面白いですよ、面白い。これは。うん、いやー、本当ね。ね、今が踏ん張らないと、本当ね、もっともっとクリエイティブな話を彼にしたいので。岡山、ね、の皆さんのことをね、いろいろなんか楽しみです。頑張らないとね、皆様に。うん、岡山の、はい。っていう感じですか。皆様お世話になりますということで。はい。はい、じゃあ、今週もそろそろ1時間早いね。うん、ちょっと早かったですね、スタートね、確かに。うんとね、今日がちゃんと本当にオンタイムぐらいだったね。そうそうそう、今日がオンタイムぐらい。いつもなんか21時って言ってそうじゃないですか。そうそう、大体でいつも、ね。今日オンタイムぐらいの感じですね。はい。じゃあ今週も皆様お疲れ様でした。お疲れ様でした。来週は岩佐監督が岡山メインのロケ地である岡山に参りますので、岡山の皆様に温かくなんか見守っていただけると嬉しいです。で、なんなら本当に Facebook 上で岩佐のお顔をご覧になっている方がお声掛けいただければ、我々の岩佐のり子監督といえば非常に気さくな性格ですので、お声掛けいただければと思います。ね、はい。はい、まあ、また来週ということで、皆様良い週末を。はい。はい、ありがとうございます。